そして特に皆さん、あの前の方の席はもう女性の方ばっかりということで、あの大変心強いというふうに思いました。というのも、やはり千葉宮さんはあの女性の代表として県議会に行ってもらう、そうした意味合いもあるということじゃないかと思います。あのどこの議会、地方議会も、まあ、国会もそうなんですけれども、あの女性の比率が極めて低いということをよく言われます。もう1割にも満たない、こういうことをよく言われますので、もうぜひせっかく女性の候補が立っているわけですから、しっかりと立っていただいて、そして皆さんの声を県政に届けていく、そうしたことを託していきたいというふうに私自身も思っているところであります。そうしていただきたいと思います。あの、土屋美也さんの一生懸命応援したいと思います。どうぞ皆さんよろしくお願いします。